城壁の中には外と同じ景色があった。茶色の岩山が続く、草の一本もない荒れた大地だった。そこに高い城壁だけが地から生えたようにいきなり存在して、どこまでも伸びている。その両側には何一つ変わらない風景が広がっている。透き通るように晴れた空の下に道が一本あった。岩を溶け土を固めただけの簡単な道で、大地の谷間部分を縫うように伸びていた。その道を一台のモトラドが走っていた。両輪から茶色い土煙を立てながら、モトラドは朝の太陽を背にしていた。トラドは後部座席の代わりにキャリアをつけて、その上にカバンと寝袋などが縛り付けられている。運転手は耳を覆うタレとつばがついた帽子をかぶり、銀色のフレームがところどころ剥げたゴーグルをしている。顔には防寒用にバンダナを巻いていた。茶色のコートを着て、余った長い裾を両ももに巻いて止めている。寒々しいね、昨日。空気も景色も。走りながらモトラドが言った。まあね、何もないね。キノと呼ばれた運転手が答えた。とてもここが国の中には見えないんだけれど、本当に入国したの？したよ。審査は無人だったけど。ここはこういう国なのかな。
住人は文明を捨てて洞窟でひそひそ住んでるとか、それはそれで面白そうだね。それがね、エルメス、この国はとても発展していて、建造物の中でほぼ一生暮らすことができる綺麗で清潔な国だって聞いてるんだ。キノが言って、それ絶対に出せ。エルメスと呼ばれたモトラドがすっぱりと返した。そんなことはない。だってこの国が清潔すぎて嫌だから出てきたって人がそう言ったんだよ。ただあの無人の城壁のことは聞かなかったな。荒野のど真ん中に城壁と一緒に高いビルやドームが見えてくるはずだって言われた。どこに？さあ、キノがカーブでスピードを落として直線で加速する。一つの岩山の脇を通り、その影から別の岩山が現れる。ひょっとして道を間違えた？エルメスが退屈そうに言って。いや、そんなことはない。キノが否定した。このやり取りを数回繰り返した後は、お互い黙った。ただ淡々と変わらない景色の中を走り続けた。目指す城壁が突然見えたのは昼頃。キノとエルメスがひときわ大きな岩山の影から出た時だった。ほらね。なるほど、ガセではありませんでした。荒野のど真ん中に城壁と一緒に高いビルやドームが見えた。古い石の城壁は外側から何かでコーティングされて光を反射している。その上に突き出る三つの巨大ビルと、それを囲む小さなビル群、それぞれが空中の渡り廊下でつながっていて、その下にはガラス製のドームが国全体を覆っていた。巨大な要塞のような国だった。城門で軍服を着た将校や兵士が数人、やってくるキノたちを待っていた。やってきたキノたちに笑顔で挨拶をした。キノが3日間この城壁の中に滞在したい旨を告げて、大歓迎する声が返ってきた。その滞在費用をすべて国が持つことを告げる。しかし条件として、キノとエルメス、そして持ち物を徹底的に洗浄することを求めてきた。具体的にはとキノが聞いて、キノさんにはシャワーを浴びていただきます。その間に服類は持っている分を含めて洗濯を。エルメスさんは洗車されて、持ち物は台はカバンから、ショーは縫い針一本まで洗浄消毒させていただきます。もちろんお預かりしたものは最初にリストを作成して、それを照らし合わせながら全てお返しいたします。キノはしばらく考え、やがて了承した。エルメスは少し嫌そうな声を出したが、仕方がないと言って諦めた。しばらく時間が過ぎた。
ノたちはいろいろな工程を経た後、城壁をくぐり終えようとしていた。キノは黒いジャケット姿だった。腰を太いベルトで締めて、右ももと腰の後ろにはハンドパースエイダーのホルスターがある。ジャケットもホルスターもその中のパースエイダーも塵一つついていない。土ぼこりにまみれていたコートは新品同様の姿で荷台のカバンの上にくくられていた。エルメスも水と消毒薬で洗われただけではなく、すべての部分が磨かれ、メッキパーツは鏡のように光っていた。キノが大きな鏡の前でつぶやく。今の僕たちは、かつてないほど、これ以上ないほど清潔だな。なんかさ、出国するのやめようか。毎日土ぼこりかぶるのが嫌になっちゃった。エルメスが言って、最後の扉が開いていった。ここがシティです。我が国の人口のほとんどがここに住んでいます。入国後、扉の脇で待っていた案内人がキノたちに説明する。シティと呼ばれる城壁内部は整って清潔な空間が広がっていた。舗装され区画整備された道路が走り、それに沿ってビルが並ぶ。そのおよそ40階の高さには国のすべてを覆うガラスのドームがあった。あれで有害な光線をほぼ遮断します。ビルの窓ガラスもそうです。国内の光と空気はすべて制御されて、場所や時間によって決められた温度と湿度に保たれています。寒くないでしょ。確かに。キノがジャケットの襟元を開いた。そうそう、エルメスさんにはこれを取り付けさせていただきます。案内人が自転ほどの大きさで箱状の何かを2つ見せた。キノが何ですかと聞いて。排気ガスの浄化装置でしょ。それと消音器。絶対にそう来ると思ってたんだ。エルメスが答えて、キノが感心する。案内人はエルメスのマフラーに手際よく取り付けた。これで道をエンジンで走られても結構です。建物内でも車が走っているところは走行できますよ。ビルの中ではエレベーターがありますので、それに乗ってください。それとこちらが地図になります。これだけはシティを出る際に返却をお願いします。わかりました。昨日が渡された小型の機械を見た。画面に現在位置と使い方の説明が浮かび上がった。案内人が続ける。外側の城壁をご覧になったと思います。あれはおよそ10年前、領土拡大によって新しく建てられたものです。そして今までの国はシティ、新しい領土はカントリーと呼ばれるようになりました。領土ってあの荒れ地に誰か住んでるの？エルメスが聞いた。ええ、住んでいますよ。ただし本当にほんの少しです。ところどころに村があって、そこに数十人単位で暮らしています。彼らは開拓団と呼ばれています。志願して集団で住み着いて荒れ地を開墾する仕事をしています。この中で生活できるのにですか？キノが聞いた。案内人は少し微笑んで。だからなんです。我が国ではご覧の通りの発展で、快適で清潔な暮らしが約束されています。しかしだからこそ、自然の中での暮らし、本物の土の上と太陽の下での生活に憧れる人がたくさんいるんです。なるほど。
開拓団は家族単位になります。たくさんの志願家族の中から健康や適性の審査を受けて合格したほんの一握りの人たちが訓練の後に新しい国づくりに取り掛かれる名誉を与えられるんです。同じく特殊審査に通った軍の特殊部隊が彼らの警護に当たっています。開拓後はもちろん農地として使われて、そこにできるだけ自給自足の村を作っていきます。先の長い話ですけれど、将来はシティとは違った方向で発展させる計画です。ひ弱になってしまった我が国の人間が厳しい自然の中での生活に耐えうるか、その実験も兼ねています。ふむふむ。ですから開拓団は我が国ではエリート中のエリートですね。正直言うと私も憧れていますよ。田舎暮らしに新しい国づくり。でもまあ私みたいに普通の人にはちょっと無理ですね。野生のトカゲやイモムシを見て気を失ってしまうでしょ。仕事になりませんよ。案内人がふっと笑った。そう。そして世界を旅しているキノさんとエルメスさんはご滞在中、住人みんなに憧れの眼差しを向けられることでしょう。国のあちらこちらでお食事とお話に誘われますよ。ぜひ楽しんでいってください。誰の誘いを受けるかの判断はその人のお顔でもご馳走になる食事の種類ででも結構です。案内人が楽しそうに言って、種類と量だね、キノの場合。エルメスが付け足した。門の前で案内人と別れて、キノはエルメスを走らせる。どこかしこも汚れもほころびもない街中。キノたちはホテルに着くまでに12回食事に誘われた。とりあえず全てお断りした。もしよかったら、ホテルは高層ビルの一つだった。案内されガラス張りのエレベーターに乗り、荒野の景色も見事な最上階の部屋に通された。広すぎる。何に使うんだ？ボーイが去った後、キノがつぶやいて。ちょうどいい。射撃練習をすればいいよ。エルメスが言った。キノが荷物をエルメスから下ろし始めてすぐ、部屋の呼び鈴が鳴った。壁にある大きなモニターが、背広を着た中年の紳士と、ご婦人を映し出した。男が言う。こんにちは旅人さん。私はこのホテルのオーナーです。折り入ってお頼みしたいことがあって妻と参りました。お時間いただけないでしょうか？キノがオーナー夫妻を招き入れた。キノはどれにするか少し迷って、手近の椅子とテーブルを使う。二人は礼を言って座った。自己紹介をした後。明日のことなのですが、もうすでにどなたかと昼食の約束をされてらっしゃいますか？オーナーが聞いた。二人とも真剣で深刻な表情をしていた。キノが質問にいいえと答える。すると二人は、ぜひ私たちの誘いを受けてほしい。そのお礼は、考えられる限り何でもするからと訴えかけた。キノがそこまでする訳を尋ねて。長く患っている娘がいます。ぜひあの子に旅の話をしてほしいのです。奥さんが答えた。